参加させていただきました、元気フェスタ札幌バラエバーというですね、札幌市内いろいろなところで、イベントをやったり、芋をやっております宝と申します、専属の歌い手とそして発起人代表をやらさせていただいております。今日はですね、こちらの、新札幌夏祭りさんに、急遽参加させていただきました。ありがとうございます。この後登場します田中文夫さん、北海道、全域でですね、ライブをやっていたり